はい、こんばんは。クラゲマヤさん、こんばんは。はい、のぞみさん、こんばんは。初見です。お久しぶりです。いつも楽しく見てます。岩岸。はい、岩岸さん、こんばんは。和骨です。春吉。はい、春吉さんはこつです。いらっしゃいませ。皆さん、ゆっくりしていってくださいね。久しぶりの配信だ。結局1週間ごとの配信になってる気がするけど。新鮮なここ。黒猫はです。はい、黒猫ありさん、こんばんは。いらっしゃいませ。ゆっくりしていってくださいね。土日にも配信してたような岩岸。日曜日は確かにしてましたね。日曜日は、ほぼ定期配信ですね。定期配信というか、ミラー放送です。日曜日はね、毎回私がネットついてる先のね、面白いことをね、そのまま収めていこうというね、放送です。何か話したいことあったけど何だったかな。この1時間までになんとか終われるかな。若干私のね、外からね、雷のような音が聞こえるんですよね。保ってくれるかな。何はなしたいの？ここ、のぞみ。何だったかな。子供名前悩んでるとか？ここ、のぞみ。はい、のぞみさんはもうね、何を言ってるんでしょうね。ちょっとね、言っている意味がわかりませんね。子作りしたのか。俺以外の男と岩岸。第35位にランクインしました。はい、のぞみさん、広告ありがとうございます。岩岸さん、私見てできると思います？ね、見たらわかるでしょ？できないです。不可能ではなさそう、岩岸。あれまあ、厳密に言えば不可能ではないですけど、バーチャルの可能性は無限、岩岸。それでもなんかね、私に手を出そうとするとね、結構ね、危ない気がするんですよね。だからね、相手はやめた方がいいと思いますよ。
まあ、雷になってるけど、多分大丈夫。1時間は持ってくれる。というわけでもしかしたらね、延長できないかもしれません。この1時間で終わっちゃうかもしれませんね。ピカゴロゴロゴロ、ここ、のぞみ。ママへそ取られちゃうよ、ここ、のぞみ。ちょっとね、30分前まではね、結構、ゴロゴロゴロ、ドッカーンって言ってたんですけどね。止んできたから大丈夫かなと思って放送始めたんですけど、まだ若干聞こえますね。これってもしかして私が、雷怖いってやってた方が良かったのかな。でもダメだ。かわいい、ここ、のぞみ。かわいいのかな。録画しよ、春吉。明らかにわざとっぽかったですけどね、明らかにね、さっきの。しかもね、疑問抱いてね、そうやってね、言ってる時点でね、もうね、狙ってるようなもんですからね。あまり可愛さはないような。かわいい、心臓麻痺で絶命する、岩岸。いつでもできますからね。それとも、ホラーワールドみたいな、VR チャットみたいなホラーワールド。わこです。さっきの7。はい、さっきのなさん、こんばんは、こんばんは。VR チャットで、ホラーワールドで、お化け怖い、お化け怖い。っていう配信の方がいいのかな？言ったことないですけど。怖くないのに、怖いふりして旦那さんに抱きつくまま。かわいい、ここ、のぞみ。えらく計画的ですね。いいですね、黒猫アレス。いいんだ。ちなみに旦那さんで、それがいい、もしかして、今岸。打算的なママかわいい、春吉。まあ、計算してるわけではないですけど、そう言った方がいいですかってね、聞いてみただけです。そして旦那さんって、キリさんのことですかも。もしかして。俺以外に旦那が。岩岸。まあ、なぜかね、結婚したことになりましたからね。不倫？ここ、のぞみ。不倫って。結婚したのか。俺以外の以下略、岩岸。こんばんは、井上。井上さん、こんばんは、こんばんは。あったあった。なぜかね、そんな流れになったので、そう言っているここ、アサンの隣に、ヘンリさんが、銃で幽霊を撃っている。黒猫アレス。私は、ママの子供でいいです、井上。式には、呼んで、欲しい、岩岸。
ママ誕生日何欲しい？ここ、のぞみ。聞き慣れない言葉が聞き慣れない言葉が聞こえた気がしますね。幽霊って銃で撃てるんです。そしていたら心強いですね。バーチャル上が幽霊、るのかな。ここ、のぞみ。バーチャル幽霊。ここ、キキ。はい、キキさんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ここはママ水着化計画どうなったの？キキ。水着化計画ですか？こちらは水着は全然ないですけど、V 活の方でなら作りましたよ。海に行きましょう。井上。見えたかな？キャーママかわいい、井上。こんな感じに水着作りました。と言ってもこっちはね、V 活の方な和ので、骨です。ほとんど。ここ、フェンリル。はい、フェニルさんこんばんは。ここ、のぞみ。ロリューサビッチ。ロリューサビッチ。はい、ロリューサさんこんばんは。ロリューサビッチ。でもなんとなく流れが分かってますよ。ロリューサビッチ。というわけでね、V 活なら水着作りました。まあ普段のね、モデルじゃないので、作ったところであまり出る機会はまずないんですけど、トラッカーつけよ。ここ、のぞみ。トラッカーを残念ながら準備してません。オールシーズン同じ衣装ってもあれですし、キキ。まあそれはあるんですけどね、なかなかね、改変技術がないので、第6位にランクインしました。なんとも。オールシーズン水着。ここ、のぞみ。オールシーズン水着？危ない。これ違った。いや、さすがにでもオールシーズン水着はやりませんよ。まあ、なので、はい、井上さん、ギフトありがとうございます。まあ、V 活の方でだったら、少しずつ、ちょっと、モデルの衣装は、季節ごとに変えていこうかな。普段使いのモデルは、
改変技術がないので、今のところ、試しに画像で試着するのも手利き。はい、はすきさん、ギフトありがとうございます。あ、そうですか。誰かがね、落としてくれたんですけど、ご中さんの夏衣装だったかながあるみたいなので、それをね、計画はね、一応あったんですけど、まあ今のところね、これはもう、無理かな。そんなところですね、今のところは。まあなので、ちょっとずつね、ユニティと殴り合った後のね、和解をしないといけないので、それができるまでですかね。殴り合ってはいけません。歩み寄り寄り添い歩くのです。ここ、のぞみ。私も殴って欲しい、岩岸。なんでそうなってるのかな。別パターンの首から下を用意しないといけませんね。キキ。ユニ、低白尾のすげ替えガム、ジュイ、ロリューサビッチ。ですね、こちらの、元のね、キャラクター、まあ私はもうちょっともうデフォルト持ってないんですけど、一応ね、これの夏服バージョンってあるんですよ。ダウンロードできたかな。なので、それで、ユニティでね、服の色とかをね、なんとかこれに合わせてね、作ることができれば、できるはずです。これの夏バージョンがあるので、そちらかな、やるとしても。元のね、映像があると一番わかりやすいんでしょうけど、ちょっとね、今元のキャラクター持ってなくて、改変したバージョンしか入れてないので、半袖タイプ。井上。半袖タイプです。ちゃんとこれのね、元のキャラクターは半袖タイプありますからね。ピオさんがよく使ってるやつ。井上。ああ、そうですね、ピオさん。今確か半袖タイプですね。そうです、そうです。あれだったらまだ夏服バージョンもできるかもしれない。むつきひしょうさん。ファイファイ不法。まあ、なので、それがね、私ができるようになったりすれば、まあ、なんとか、かな。今のところまだ手はつけれてませんね。むしろ今からやって私は間に合うのだろうか。まだユニティとのね、戦いが私を待っているのです。
そろそろね、人が増えてくる冬かな。までにはできますよ、きっと。井上。来年越しですね、それは。来年越しか。思い出した、話したいこと。ちょっと前にですね、私は、1週間前かな。放送してた時にね、私とね、同じ名前の人がね、現れたらしいので、私はまだね、見てないんですけど、同じ名前でね、またいるのなら、名前変えないとなぁ、というね。のがあるので、どんな名前がいいですかね。個別のマーク作れたらいいのにね、井上。まあ同じ名前というか、ママ自体が同じ名前ですからね、岩岸。まあ、ね。多分ね、私がこの本来のね、キャラクターを使っているのであれば確実に、もう見分けはつくのは確実なんですが、まあ間違いやすいからな。そしてね、変えるならどんな名前がいいですかね。変えるとしたらね、どんな名前になるんでしょうね、私。ことはここはとかどうですか井上。ああ、名字までつけちゃうパターンですね。まあでもね、ツイッターではね、私の名前、そうなってますからね。メキシコに吹く熱風という意味のサンタナというのはどうですか岩岸。ご中佐作者、ちょっとお話が引き。一番怖いので、それはね、一番怖いですしね、もう多分ね、私が活動できないですね、それは。ということでね、多分そんなことになったらね、ミルクココアにしましょう、岩岸。ミルクココア。まあ、作者さんからね、直々にそんなお話がいただいたらね、いきなり消えたらいなくなったと思ってください。むつきひしょうさん。ティッピー。あいつはやらかしたんだっていうね、共に多分消えてると思うので。なんといってもね、和骨、ウーロボロス。はい、ウロボロさん、こんばんは、こんばんは。あいさいここはで、ロリルサビッチ。消えちゃやだ。やだよ、岩岸。まあ、そうならないことをね、祈るばかりです。もうね、疑う余地がありませんからね、私のもう今の姿って。ジラ、コナデラ。はーい、コナデラさん、こんばんは。しまった。ボンソワ、コナデラ。ウロボロさんのアイコン、拾い忘れてしまった。こ
こはミルクなら名前的には許される？ここ、ミルク。ここ、のぞみ。でもアイスココアもいいですよね、名前的に。変わるところになったら、ここ、いろいろ認め変えようかな。かっこいい名前だ、岩岸。夏ですからね、井上。なるほど。アイス、欲しい、黒猫アリス。アイスここ、井上。すが。そのところもちゃんと漢字にします。ドリューサさんが書いてくれたようなね。むつきひしょうさん。うおー、わらわら。まあ、どうなるかはわかりませんけどね。心愛にすれば見分けはつきますよ。岩岸。フロートも飲みたい、あずき。ここ、369。ここ、ミルク、ウーロンゴロス。なるほど。ここ、のぞみ。愛心ここ、黒猫アリス。なるほど。いろいろ案が出ますね。ここ、ママ、コナデラ。フロートもいいですね。ウロボルさんのミルクは、マザーココア、ロリューサビッチ。マザーココア。フロート、コナデラ。369、大聖母ここ、さっきの7。この用紙だとちょっとね、壮大すぎる気がしますね。ちょっと、でもいい名前なんですけどね。いや、でもいろいろ名前が、ただ名前じゃないものもなんかある気がするんですよね。ここ、にしましょう、岩岸。ハートマークですか。萌えけい、コナデラ。大聖母は何でついてるのかな。フロート。なるほど。いっぱい案が出ますね。さすが皆さん。私では思いつかないね、ものがいっぱい。まあ何にせよ、その人がね、今後同じような名前で活動されたらという感じですけどね。フロートと書くと、なんか、ニートっぽい、コナデラ。まあ確かに。ここ、ママ、こんばんは、炊飯器。炊飯器さんこんばんは、こんばんは。
あいあいさん、広告ポイントありがとうございます。まあでもね、その方、私はまだ一度見たことないので、そしてその一度ね、他の人の凸で出てた以外、今のところ他に聞かないので、その人も活動し始めたら、本格的に考えるかなって感じですね。まあでもこの辺ね、今日書いてくれたのはね、全部参考にさせていただきます。先日公式で見かけた人かな？同じ名前、ウーロボロス。本当ですか？私はね、ちょうど放送をやっていてね、他の方から聞いたので、と同じ名前の人出てきたんだと思いましたね。なんか結構私の名前ってね、まあ、使われて名前そうじゃないが同じでも ID が違うので、見分けは可能ですからね、岩岸。あと、まあ何よりね、このモデル使ってるものはね、私とこれをね、作ってくれた方しかね、実際には、操作も使うこともできないので、完全に見分けはね、つくんですけどね。なので私とその人以外はね、こちらのモデル使用は使うのはね、不可能なので。向こうは、向こうで、同じ名前の人が配信してるのか、と思ってそう、岩岸。ここ、これはねここあります、ネームプレート ×2 になったので、あれここ、さんが2人となったので、ウーロボロス。あとはあれですかね。まあ、私が放送する前に公式スタジオとかに入って、名札がね、そのまま残っちゃうパターンとかね、最近なんかあるみたいなので、まあ、それなのかな？どうなのかはよくわかりませんが。ここ、ママが2人。来たるぞゆう馬、キキ。はい。にゃ挨拶だけ来た、にゃったく。はい、たくさんこんばんは、こんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。キリさんから名字もらおう。ここ、のぞみ。キリさんからさらに倍、黒猫はです。さすがにそこまでは。まあでもそのね、キリさんも、とうとうね、結婚人数が60人いってますし。むつきひしょうさん。にごさんから名前を取って。なんでニゴさんから私何番目になるんだろうな、あれ。キリさんはまず覚えてるの原かな？たらいさんに全部。こなでら。原たらいさんに。まあなので、意外に結構なんか、また、ネームの不具合もあるみたいなので、まあ、そちらの可能性もね、まあ、なきにしもあらずという感じですかね。
でも本当にね、私のココアという名前、意外にね、結構使われてそうで、使ってないんですよね。結構見かけそうな名前なんですけどね。この V キャスアットマークガヤ。はい、ガイアさんいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ガヤ、ロリウソビッチ。ここ、痛ましい事件だったね。オルテガ、ロリウソビッチ。歩いてたらここに着いた、ガヤ。マッシュ、はーい。ロリいらっしゃいませ。ウソビッチいらっしゃい。ませ。ジエットストリーム、ロリウサビッチ。私は、他にも、お二人ほど、ここ、アサンを知ってるなあ、岩岸。あれそうなんですか？ V キャスで？コナデラってのは、他に見かけないな、コナデラ。まあ、時間帯もね、私、だいたい夜の8時から長くて11時くらいまでなので、それ以降でね、やってる人たちがいたら、さすがにね、わからないですね。V キャスではないです。紛らわしくてごめんなさい、岩はい、大丈岸。夫ですよ。井上、なんていっぱいいると思ってた、井上。確かにコミュでは、私とね、同じ名前の方あった通り、2名か3名いるんですよね。でも大概が、もう使われてないか、全く更新がない状態ですね。確か今のところは。ほとうここはっていう有名人がいましてな、コナデラ。それはもう有名人どころか、今でも更新ありますし、なんなら、今年来年かな、新しくね、新作もやりますからね。その方は。まあ本当はね、この名前なので、宣伝とかね、できたらいいんですけど、やってもね、同時配信の私だとね、新作はままも出るのね。ここ、のぞみ。出ないです。出るわけがないです。むしろ出てたらびっくりです。同時配信だとね、どうしても判権的な意味合いでね、全くね、そこの制作とね、関わりがない私だとね、むしろ、よろしくないですからね。黒猫アレス。通行人 A でこのキャラクターがこう歩いていくわけですか。それはそれで、テレビシリーズで出てなかったです。今私が使ってるキャラクターは出てませんけど、というかこれね、シリーズのね、元制作に関わったら全て解決。井上。広告60万入れられるココアっていう配信者を知っているのですが、ロリュウサビッチ。あの世界に V が歩いてるのは、なかなか挑戦まとたな、岩岸。ココアママが有名になって嫉妬する人が出るまでがテンプレ、危機。それはないですね。
まあ、本家のね、方々、あっちの方でね、同じような名前で活動してるやつがいるぞ、みたいなね、感じには、まあ、なりにくいとは思いますけど、そんなやつがなんかいるぞ、みたいなね、ちょっとした噂は、あるのかな。まあ、どっちにしろ、ほぼ無関係ですね。むしろ公式ファンからね、宣伝ここ、していいというのなあちゃんママってら、出なかったですっけ？お姉ちゃんだけ？お姉ちゃんですね。お姉ちゃんでは出るかもしれません、男コアは。フォトーここ、アさんが VR コウムってちのちゃんを、黒猫アリス。ちのちゃんモデルは持ってないんですが。こちらのモデルは、ちのちゃんじゃなくて、私オリジナルのモデルですよ。最近、ココアさんが、お姉ちゃんぶってて辛いです。うさぎが逃げてる。炊飯器。ここにね、いるというか、これはまあ、ぬいぐるみなので動きませんが。バッテンヘアピンつけたらちのちゃんじゃないです。ああ、それは確かに、できますけど、でもまあ、目の瞳は違うので、確かにバッテンをね、つけると、ちのちゃんらしさはアップします。ティッピーも乗ってますしね。ただ、こちらは青にしないといけないですね、制服は。まあ、なので、しのっち。意味不可視、コナデラ。全くできないわけでもないですが、結局私の改変技術のなさがそれを不可能にしてますね。ユニティとは返せねば、春吉。原作ここ、アさんも、少し単発だった気が。そうです、単発です。こちらのモデルは単発にね、できないので、やれるんですが、もうちょっとね、違う技量が必要になってくるので、これ作ってもらった方にね、そこまでのね、ものをお願いするわけにはいかないので、まあむしろね、そこまで言うんだったら普通にね、自分で作れっていうのが普通ですからね。やってもらっただけでもこれだけでね、十分なので。なので、ここは風なんです。ここはではないんですよね。ただ私の名前がね、ココアになってますが。もっと髪は短いです。ちまめ隊は、コナデラ。しまめ隊の血の字がね、漢字になってますよ。それだとね、なんか危ない早口。も。のになってますよ。
そしてね、もう気づくとね、もうすぐね、残り10分になってます。すなわち4になっちゃう、あずき。そうですね。雷も止んだかな。これで一安心かな。ここ、あさんはお姉ちゃんに任せなさい。炊飯器。あれですか？って言わないんですか？任せなさ炊い。飯器。頭の上のモフモフも、チッピーになってしまう、コナデラ。チッピーですからね。でもやっぱりお姉ちゃんに任せなさいやるの、恥ずかしいな。ここはお姉ちゃん、炊飯器。ここはママの紐になれるって、引き。あれなんかおかしな話になってませんか？猫べ、お母さん、ロリウサビッチ。お姉ちゃんの寝ぼすけ。コナデラ。ありましたね。お姉ちゃんの寝ぼすけってね、言われてましたね。お姉ちゃんに任せない、お仕事、聞き。むつき秘書さん。ふう。さて残り10分ですが、延長はどうしようかな。ひもとな。むつき秘書さん。のう、ママー。よし。パンを作りましょう。炊飯器。パンですか？今から作ると、夜中ですね。パンはね、作ろうとすると結構時間かかりますからね、あれ。でもオーブントースターはないわ。オーブントースターないので。食べる係は任せて、引き。残念ながらね、オーブントースターがないので、作れないな。なんなら、なんとか、コナデラ。ママのパソコンの電源ユニット容量いくら？何風ならいける？あずき。何分ならいけ。私の電源ユニットの容量、あれかな？確か750ワットだったかな？そういう意味でよかったです。700か、引き。750だったはずです。なるほど。 7.5 アンペア、コナデラ。800とかにもね、したかったんですけど。1000、聞き。1000か。やっぱり1000の方がいいのかな。
とりあえず参考になりました？聞かれた方は。OC 市内なら850でも炊飯器。クラボ2枚刺す人はそれくらい利き。グラボ2枚。刺したいですけどね、2枚。まあ今の1080と2070くらい。1000なら余裕だね。わかった。何が分かったのだろう。こちらの方自身でもパソコンを買うのですかね。CPU が電力食うので、うちのは1000です。利き。なるほど。とりあえず少しね、延長しておきます。並列処理できたらな、コナデラ。30分延長しました。あれだよね。容量大きくても、別に問題はないんだよね。問題はないはずですが、問題はないですが、和骨、ここ、あかなめ。あ、かなめさん、こんばんは、こんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。電源、線って、自身で使われる、あれちょっと待って、なんか私にもしかして送られる。いきなり落ちることはないと思われ、コナデラ。電気代食うとか？さっきのね、聞かれた方がね、自身で使うのでなければ、やっべ、何言ってるのか、全くわからんぜ。パソコンわからんやつなみかん、ロリューサビッチ。必要電力とお値段出してくれるサイト教えましょうか？聞き。最大出力値であって常時じゃないから、電気代は使った分だけよ、あずき。電気を食うのは、円和のり、コナデラ。いや、どっちかっていうとですね、さっきのが、送られるようで、私とかに送られる引き。のなら、どうぞ、聞き。ありがとうございます。トマさんギフトありがとうございます。サイト、ありがとうございます。私が、共有、円和のり円環の断り、ロリューサビッチ。変えれるかどうか。電源の中身を変えれるかと言われると中身をね、触らないので、できるかな？できるのかな？教員とか、わら、ロリューサビッチ。どういう構成にしたいかという、よく丸出しで組んだ後調整していくのがいいよ、聞き。円和のり、コナデラ。そこは頑張るママ。円環のりは円環の断りを覚えました。ロリューサビッチ。頑張れか、
誰かわかる人教員に大草原、コナデラ。来てもらったりとかして完全監視のもとやりますか。誰かいるかな。組んだ後に電源交換は面倒だけど、組む前なら簡単なんだけどね、ウーロボロス。先生、何言ってんすか。ルナ、ロリューサビッチ。まあ、頑張ります。今日もよく働いたわい、コナデラ。はい、お疲れ様です、コナデラさん。電源とか、交換したくないものの筆頭ですね、トマ。後電源は80足すゴールドから上にしておくと電源効率が良くなって節電できて安定します。キキ。むしろ電源装置は交換したいたみ、コナデラ。できる人は、いいんですよね。壊さないかが心配だ。派閥があるのか。派閥というより、失敗した時のリスクかな。以前、自作機で電源のコンデンサが破裂したコナデラ。それは大丈夫ですか？パソコン電源の80プラスとかは、出力の 50% 時の電力変換効率だから、実際に使う電力の倍の電源を買うといいのです。あずき。電源コンデンサ死亡は、私も経験あります。トマ。電解コンデンサ、コナデラ。コンデンサの妊娠はよくありますね。炊飯器。なるほど。そんな中、ほぼ素人の私ができるんだろうか。頑張るしかないか。容量は600いるなら700入れるということです。キキ。マザボのコンデンサはよく行きます。トマ。なるほど、わからん。まあ、頑張ります。そして、パソコンの話から何だったかな。あるよ。ねえ、わかってない。ロリューサビッチ。あと何をマザーボ話したかな。ードはしっかりしたやつにしよう。キキ。しっかりしたやつ。よし、パン焼く話に戻ろう。パン焼く話。パンは、今からは、ちょっと、朝方からやるならまだしも。私焼けないんだった。オーブンと蓋がないんだった。でもなんならいけるのかな。島パンでも焼くか、コナデラ。デニッシュください、キキ。じゃあ、CPU で目玉焼きを、トマ。
ママ、お姉ちゃんに任せなさい。炊飯器。炊飯誰器かアマゾかまたンで石窯送って。ロリューサビッチ。石窯？石窯ってまず送れるものなんです。むしろ送られても困りますが。わからん。ロリューサビッチ。手入れがすごく大変そうなんですが、窯。さっき途中で出てましたけど、なんだったら、ギリギリフライパンでもいけるのかな？石で囲って網置けば出来上がり。ここ、要。市場、わら、引き。石窯売ってた。わら、トマ。びっくりした。本当だ。なんだったら鍋に貼り付けよう。小豆。あー、なるほど。窯が張られてる。ドラム缶で OK。炊飯器。石窯キット売ってるよ。石窯キットなんてものあるんだ。初めて知りました。ここで欲しいものリストにコナデラ。入れません入れません。とりあえずね、今ある分でね、多分十分だと思います。5万で石窯キットがロリューサビッチ。この石窯キットって5万円なの？ネタで入れといたら送られてきて困るやつだ。わら、トマ。その前に、5万もね、意外に安いな。ウーロボロス。いら、石窯キットより高いオーブンレンジがあるのか。5万もね、出させるわけにはいスピリかないので。タスよりはマシだと思う。コナデラ。スピリタス。いや、むしろね、本当にね、こういうのがあるのが、私的にはびっくりだったので、すごいな。市場にもいろいろ入りますね。今日気づいたんですけど、これ誰ですか？貼ったの。小学生がママでもいいですかみたいな。全然知らなかった。こんなの貼られてるなんて。アマゾンにはリア粒子もあったので笑った覚えたが、ウーラボラス。草、引き。牛か、さばくのか。うわ、ロリ、さばくのはちょっと。私はね、あまり市場、そんなに確認しない方なので、たまにね、そういう風にネタとかね、貼られた時にね、あったりするとびっくりしますね。なんか続々とさっきから電源ユニットが。やべえ、石窯あったわ。ロリューサビッチ。石窯もそうですが。これ、32万するロリューサビッチ。どんな窯ですか？というより、窯をね、自宅に置く理由は何なんですかね？それはもう。確かにそれで焼いたりすると遠赤外線効果で美味しそうではありますが、そこまでする人いないですよね、まず。家庭用で。何かしらね、
個人的にそういう飲食業をやるならまだしももう釜石、小野寺。皆さん面白いことしますね。さすがです。カフェ、マザーここ、ロリューサビッチ。できないです、できない。びっくりした。リアル牛500万ナウ、ウーロボロス。500万耐熱レンガとコンクリートで石窯作れるんですよ、キキ。釜焼きでカップ作るの。クドラヤ。カップしまった。ドライヤーさんのこのカップって何ですか？カップ。陶器物を作るという解釈でいいんですかね、これ。でもちなみに答えはノーです。作りません。カップル作るに見えたロリューサビッチ。カップル釜焼きですか、あずき。釜焼き。子作りするのか、俺以外の陶芸家と岩岸。ココアとトマ、引き。私、あずきファンってやってなかった。あずきファンごめんなさい。おいだと思ってた。私とトマさん。誰の子供よ。井上。私、子供いないです。むしろ子供は私だ。私が子供です。私のがない。残念ながらね、こちらの方はね、ないと言われましても、184をね、外すとこういう風にアイコン振ってくるので、外したら押してきます。184ついてたら振ってこないので、残念ながら取れません。ごめんなさい。外すなんて嫌よ。それは別にどちらでも構いませんよ。強制はしませんので。184だけにな、ロリューサビッチ。言いたかっただけ。わがまま言うんじゃありません。岩岸。なのでね、振らせるときはね、184外してくださいね。良いや物好きのうち、キキ。さて、とりあえずこの残り時間で私の枠は終わりますね。やだ、岩岸。やだやだやだ。岩岸。あと1時間。6時間やるって、キキ。6時間はできないかな。
6時間たまにはやりたいですけどね。といってもね、私のね、今でもそうですが、話のね、ネタがないです。視聴者は寂しいと死んじゃうんだよ。岩岸。ゴールデンウィークにやりたいね。ゴールデンウィークとかね、長期期間ではやりたいですね。6時間あればパン焼けるから、小豆。確かにパンは焼けます。焼けますけど、オーブントースターがありません。ので、残念ながら焼けません。まあでもね、ほんと焼きたてのパンとかね、美味しいですもんね。オーブントースターがね、あった時は一度だけ作ったことありますよ。焼きたてのパン。やっぱりふわふわもちもちでね。ここはママファミリーが寂しがりますよ。ここ、アフェンリル。フェンリルじゃさあ、カステラ焼こう、コナデラ。カフテラってどうやって作るんでしたっけ？カフテラは作ったことないな。でもこれも結局なんかオーブントースターいりません？カフテラも。焼き菓子ですし。フェニルさん、でもここはファミリーというのはね、存在しないんですよ。じゃあ、広島風お好み焼き、コナデラ。あ、こちらだったら、できますよ。ホットプレートはあるので、作れます。ホットプレートじゃなくても作れますしね、こちらは。ケーキ焼くときに型に詰めてザラメ入れたら焼くだけ、キキ。あ、本当ですか。明日までの卵が1パック丸々あるけど、どう処理してやろうか。それはね、ちゃんと使ってくださいね。でもケーキ焼くのと同じ容量だったら、オーブントースターないからできない。卵焼きにしようぜ、キキ。卵焼き、目玉焼き、オムライスとかの手もありますね。半冷熟にして。蔵庫なら持ちます、コナデラ。煮卵、卵焼きにだし巻き卵。あとはトロトロ半熟のね、オムライスとかでもいいですよ。あ、お米はなかった。オムレツかな。これだったら。あとはスクランブルエッグとか、ですかね。卵料理はね、作ろう、小豆。いろいろね、卵料理はいっぱい作れるレパートリーがね、というか、ありますからね。冷蔵庫に卵とベーコンしかない。ママの作ったトロトロ半熟オムレツ食べたい岩岸。卵の賞味期限は常温の場合、コナデラ。冷蔵庫に卵とベーコン。じゃあベーコン焼いた上に卵を乗せましょうか。ベーコンね、目玉焼きができますね。常温なのか、プラス3日くらいは考えていいのかな。ベーコンエッグ、コナデラ。ベーコンエッグ。いろいろ作れるレパートリーは、ありますね。この他にもね、多分ね、卵料理とね、検索すれば多分いっぱい出てくると思います。
冷検は調味料、機器。冷蔵だと3ヶ月持つとか、持っても持たせたくないけど、小豆。それは、できるだけ早く消ラピュタパン化しましょう。、ここ、アサンのパン待ちで。ラピュタパン？私パン作るの？ママ、ここ、のぞみ。はーい、のぞみさん、何ですか？なんでしょう、なんでしょう。ママ、ママ、ママ。ここ、のぞみ。はいはなんーい。でしょう？井上。なるほど。なんと掛け合わせたんですね。結局、のぞみさんは何だったんでしょうかね。私に何か用事でもありました？それともただ読んだだけ？ママ。ここ、のぞみ。のぞみさんどうしたんだろ夫もうこんだ。ではでは、コナデラ。ママの味はチェルシーだっけ？う。コナデラさんお疲れ様です。私の味は、何味なんだろう。それはミルキー、コナデラ。ミルクの味なのかな？ほんのり甘い？ミルキー、ここ、アサン、あずき。私はミルキー味なのか。センチメートルの話やで。センチメートル。味ではなかった。長さ？でも、ママはいい匂いしそう。どうなんでしょう。どんな匂いかな。いやく土匂い、コナデラ。コマーシャルって通じなくて困ってらっしゃるっていう、井上。ああ、なるほど。私の匂いはコーヒーの匂いかな。それともココアの匂いなのかな。
どうなのかな。コマーシャルと困ってらっしゃる。うまいな、この人。パンの香り付きここ、あさんは、あずき。小麦の匂いだった？イースト菌の匂いです。イースト菌の匂い。果たしてどんな匂いなのかな。知らんけど。イースト菌の匂いか。あんまり嗅いだことないから。太陽の匂いにしよう。ロリューサビッチ。太陽の匂い。ふかふかふわふわ。ふかふわふわ。どっちの感覚なんだろう。オゾン臭、医薬。本州。オゾンの匂いってあるんですかね。アイコン臭、ロリューサビッチ。どんな匂いがするかね、私もわかりません。プラズマクラスター。ロリューサビッチ。プラズマクラスター？オゾン、腐食性が高く、生臭く、特徴的な刺激臭を持つ有毒な気体。ごめんて。あ、そういう匂いなんですよね。いやー、皆さん物知りでいいな。危険な香り、私引き。オゾンって大事なのに有毒だったよか。ロリューサビッチ。どんな匂いかは知らんかったんや。ごめんな。はい、大丈夫ですよ。むしろね、いろいろ知識とかね、そういうのが聞けて嬉しかったです。ありがとうございます。まあ、そしてね、今日はね、誰一人突射が来なかったですね。危険が危なくデンジャラス。ロリューサビッチ。まあね、危険な行為は皆さんダメですよ。今まではね、大抵一人か二人はね、誰か来たりしてたんですが、とうとうね、今日は誰も来ませんでしたね。ずっとここ、アサンを独り占めできた。満足、じゃ、岩岸。
ずっと私フリーでしたからね。と月ってさ、キキ。私と月ってないはずですよ。ほら。チェックついてます。リスナーするのもいいのです。クドラヤ。ですです。さっきの7。皆さんにね、でも楽しんでいただけたなら、私はそれでいいかな。嬉しいし。この後チャットにでも行こうかな。あれなんかまた。さすがママだ。井上。なんかまた雷の音が鳴ってきましたね。チャット行くんですか？ここ、アフェンリル。行けるなら行こうかな。お疲れ様でした、岩岸。はーい。今度でピッピーをもちもちします。クドラヤ。はーい、いつでもフルシャート配信。大丈夫ですよ。お疲れ、井上。お疲れ様です。VR チャット配信はね、映せないワールドもね、多いので、それはしません。はい、お疲れ様です。ということでね、締めていきますね。はい、今日もね、皆さん、お疲れ様でした。あずき。見に来てくださいまして、ありがとうございます。お疲れ様でした。ここ、アフェンリル。お疲れ様でした。またね、配信がね、いつできるかちょっとわかりませんけど、またね、やっていたらね、見に来てくださると嬉しいです。今日は皆さん本当にありがとうございました。それではね、皆さんまたお会いできる日を楽しみにしてます。今日はお疲れ様でした。また見てねはい、このままね、YouTube の方もね、配信を切ってしまいます。それでは皆様、お疲れ様でした。